有限会社エスタ旅行打ち上げでございます。60番10号、これからも新しい形で地域のために株式会社都監寺泊支店打ち上げでございます。61番7号、お宿民宿松屋打ち上げでございます。62番5号、新潟市佐渡汽船株式会社打ち上げでございます。63番5号、燕市ダスキンテラセ打ち上げでございます。64番10号、地元の発展を願って寺泊シューティング団大師北越銀行寺泊支店、新潟県信用組合寺泊支店、新潟大英信用組合寺泊支店打ち上げでございます。65番10号、総水量400トン、生けすに囲まれたレストランで新鮮な海の幸を堪能し、日本海の潮を感じながら入る露天風呂にサウナで汗を流そう。パイプーテ寺泊日本海、パイプーテ寺泊日本海打ち上げでございます。66番10号、食の安全安心はお任せ、中越食品衛生協会寺泊支部打ち上げでございます。67番7号、近藤産業株式会社打ち上げでございます。68番7号10号、白山姫神社神楽奉納、皆様のご協力に心より感謝申し上げます。第4区荒町町内会有志一同、下荒町町内会有志一同、倉場町町内会有志一同打ち上げでございます。69番スターワイン、未来に躍進、我ら7人の有志、建設業7人の有志、株式会社羽生組、有限会社菅沼組、有限会社山添組、株式会社早川組、株式会社星建設、株式会社木村組、有限会社成田建材打ち上げでございます。
打ち上げでございます。71番5号越後交通株式会社寺泊バスセンター打ち上げでございます。72番10号ヨネックスレディーストーナメントへのご協力に感謝。ヨネックスカントリークラブ打ち上げでございます。73番10号二段口企業と地域の発展、そして世界平和の思いを込めて寺泊町商工会打ち上げでございます。74番7号10号家族を大切に地域の輪を広げよう大国有志一同打ち上げでございます。75番スターライン寺泊から世界へ、そして未来へ。創業107年、地域の皆様に感謝を込めて株式会社鈴波精密工業所打ち上げでございます。なんで払えばいいじゃん。ああ76番10号二段口また食べたいお菓子を目指す西山製菓株式会社西山製菓打ち上げでございます。77番5号10段口7号5段口10号5段口お客様に感謝感謝大感謝。これからもよろしくお願いいたします。割烹の宿山頂
で頑張ってます。有限会社寺泊トータルサービス、スナックアートマン、スナックあかつき、分水インドアゴルフ、打ち上げでございます。78番5号寺泊郵便局、打ち上げでございます。79番5号株式会社酒田屋、打ち上げでございます。80番5号面倒流線、打ち上げでございます。81番10号二段口、人に感謝、物に感謝、タクシー輸送とトラック輸送のパイオニア、寺泊交通、寺泊交通株式会社、打ち上げでございます。82番スターライン、寺泊港祭り花火大会、おめでとうございます。これからも寺泊地域の繁栄を企業とともに応援します。石崎防災建設株式会社、株式会社信用電機、打ち上げでございます。83番10号皆様の暮らしに奉仕するベイヤ商店、株式会社ベイヤ商店、打ち上げでございます。84番スターライン、世界中の海からおいしいお家庭に安心安全な食をいつでもどこでもお届けします。株式会社 ST フーズ、打ち上げでございます。
打ち上げでございます。86番スターマイン2連発。私たちは越後平野の守り神、大河津分水路の令和の大改修に携わっています。大河津分水路改修事業関内工事連絡協議会一同、株式会社あけもの建設、大河津建設株式会社、株式会社体組、株式会社中越工業、株式会社広瀬、マルーン建設株式会社、株式会社タラ組、株式会社中本組、加工部工事連絡協議会一同、鹿島、五葉、福田 JV、鹿島建設株式会社、前田、日本 PS-JV、打ち上げでございます。確かな未来を築く総合建設業寺泊産業株式会社、寺泊産業株式会社、寺泊産業協力会社一同、打ち上げでございます。88番7号5段打ち、7号同時2段打ち、7号同時3段打ち、20号2段打ち。創業明治5年、伝統と信頼、安全施工で地域社会に貢献する中本組グループ、躍進の響き、海に陸に未来を開く中本組、株式会社中本組、中本組労細胞協議会、中本組協栄会、打ち上げでございます。
皆様お待たせいたしました。これより寺泊町民花火海のフェニックスを打ち上げいたします。ご協賛いただきました寺泊地域の皆様、企業様、特別協賛者様に心から感謝を申し上げますとともに、大勢の皆様よりご来場いただきましたこと厚く御礼申し上げます。ふるさとの思いを一つに夜空を飾る感動の花をどうぞご覧ください。寺泊から全国展開、躍進続ける角上魚類株式会社。寺泊中央水産株式会社、寺泊中央水産株式会社、お座敷食堂丸中、日本海からどんと直送山麓水産株式会社、山麓水産株式会社、寺泊の海の幸を好きなだけ大好評オーダービュッフェプラン、寺泊岬温泉ホテル朝、寺泊金八、元祖浜焼き、香ばしい浜焼きグリル、新鮮なカニを心ゆくまで楽しむ、海を眺めながらの癒しのひととき、そう、ここが寺泊金八。海の恵みでおもてなし、佐渡海洋深層水のお風呂と日本海を一望海のサウナ、体整う癒しの時間。目の前には絶景の大海原、佐渡海洋深層水のお風呂と海のサウナ金八の湯、株式会社寺泊浜焼センター、市場通り金八、旅館金八、寺泊金八の湯、寺泊町民花火海のフェニックス。曲は平原綾香さんの
ジュピターでお届けします。打ち上げ開始でございます。お送りいたしました。おしまいに寺泊港祭り会場大花火大会実行委員長後藤良二より皆様に挨拶を申し上げます。ご来場の皆様、本日は最後までご覧いただきまして誠にありがとうございました。福京さん賜りました企業の皆様、ご町内の皆様、個人スポンサーの皆様、本当にありがとうございました。そして5000発にも及ぶ色鮮やかな花火を打ち上げていただきました花火師の皆様、磯崎演歌様、安藤演歌様、阿部演歌様、本当にありがとうございました。皆様、今年の寺泊花火大会はいかがでしたでしょうか。ありがとうございます。来年も盛大に開催したいと計画をしております。どうぞ皆様、これからもお
お開きとさせていただきます。どうぞ皆様、お帰りの際はお気をつけてお帰りください。本日はありがとうございました。足大会にお越しくださいまして誠にありがとうございました。安全を確保するため歩行者を優先的に移動させます。誘導員の案内に従ってお帰りくださいませ。皆様の温かいご協力をよろしくお願いいたします。